寒い冬も暑い夏も快適に過ごせる。で、このライダーは下からテレビがピョーンって飛び出てきます。シーツもですね、ここが収納になっています。あとは、こっちがね、横向きのソファーになってまして、で、テーブルがあって、すいませんね。すいません。